お話の贈り物。ギターはおしゃべり。皆さんこんにちは。こんにちは。高橋ゆきと篠原まさしです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。この番組は毎週日曜日に配信しています。ギターの楽しさをおしゃべりと演奏でお届けしていく番組です。はい。はい。ということで、今回のテーマは。はい。ようこそギター友ということでね、素敵なゲストに来ていただきました。はい。それでは、はい、どうぞ。どうも、炊事洗濯、閻魔大魔のパシリ、安和です。よろしくお願いします。はい、どうも。よろしくお願いします。衝撃的なご挨拶で。はい、ということで、今回のゲストは、ギタリストの田部井康和さんです。はい、ありがとうございます。ね、なかなか、本当に、こういう出方をしていただいたのは、はい、初めてで、とてもワクワクしますね。はい、はい。ね、田部井さん、この番組をね、ご覧になっている方もね、はい、田部井という名前は知ってるよ、というね、ことで、実はね、お父様がギタリストなんですよね。なんですよ。ね、僕たちはもう普通に、お父様にギターの手ほどき受けたのかなっていうところからちょっとお話を伺いたいんですけどね。ああ、はい。いや、親父からの手ほどきっていうのは全く受けたことはないですね。うん。まあ、小さい頃からギターの音楽っていうのは、こう、耳に馴染んではいたんですけど、だけど自分からギターをやるなんてこう、思わなかったし、まして音楽なんてこう、大変そうだから、やりたくないなぁなんて思ってましたね。うん。で、いとことかも結構クラシックの人とか多くて、同じ年の、まあ、かよこちゃんという、ピアノを弾く、いいとこがいるんですけど、その親戚の集まりで、もう中学2年ぐらいでそのかよこちゃんがスケルツォとか弾くんですよ、ショパンの。1番かなんかを。こういうの見ちゃうと、ああ、もう自分はなんか家でこっそり筋肉少女隊とか、聖域マスを聴いてるのがいいなっていう。自分はそんな趣味として音楽を聴くのを、で道楽として音楽を聴くのは好きだけど、うん、まあ自分から音楽やるのはちょっとみたいなって感じなんですよ。で、まあ、今こう呼んでくださって、ここにいることも不思議っていうか、しかもギターを持ってるっていうのも不思議なんですよね。バンド活動はいろいろやってたんですけど。ギターはいつ頃から具体的に手にしだしたの？こういうが、なんていうか、ガットギターというか、ナイロン弦をちゃんと弾くようになったのはもう20代後半ぐらいで。それは何がきっかけだったんですか？それは、まあ、なんかこう、兄弟、4人兄弟なんですけど、まあ、兄貴も結構音楽ずっとやってて、で、兄貴と妹ってちゃんと真面目にそういうクラシック系の音楽やってたんで、うん、兄弟がそうちゃんとやってるから、まあ、自分はなんかそういう兄弟自慢ができればいいぐらいな感じだったんで、うん、で、ある時なんかふと兄貴とセッションというか、ギターで遊んでたんですよ。ここに妹のフルートが入ると面白いね、みたいなことで、もともと兄貴はフュージョン系の曲とか、書くのが好きな人で、それで、まあ大学は声楽科で行った方なんですけど、でもなんか趣味でバンド活動もやってて、で、兄貴のバンドに遊びがてら自分も参加してたんですよ。でも、ボーカルだったりドラムだったりやってたんですけど。なるほど、ね。で、そうなんですよ。で、兄貴とのセッションで、じゃこれで妹のフルートを入れようみたいなのから、自分はヘビーメタルとか音楽が好きだったんで、うんまあ、アコギ持ってるけど、まあ、間奏のソロとかは、そういうメタルの発想で、早弾きとかタッピングとか入れたりっていうことはちょいちょいやってたんですよ。うん、だけど本当にその、譜面とかも全く未だに読めないんで、もう発想任せなんですよ、自分は。今手にしてるギターは、どういうギターですか？これは、テイラーギターの、エレガットですね。まあ、ここに、アンプ通せるっていう、それまでちょっとマイク取りで、こう、PA の方に頑張ってもらってたんで、で、ハウリングとかも結構気にしながら、こうやってマイクの位置とかも気にしながらだったんで。そうだね。うん。まあ、これならちょっと立ちで弾けるなみたいなのを思ったんで、うん、で、楽器屋さんで見た目で買っちゃったんです。見た目とか弾きやすさ。うん。それで後々、あれ、それってテイラーのガットだねって周りから言われて、で、自分で、あ、これってテイラーって言うんだ、みたいな。おー。ケースがやたら重いみたいな。うん、海外の、海外が輸送する楽器なんで、ケースはすごい頑丈にできてるんですよ。そのね、今、タッピングとかいろんな言葉が出ましたけどね、そういう駆使したオリジナルの曲ですかね。はい。ちょっと動画をね、作っていただいたので、ぜひ皆さんで楽しみたいと思います。はい、よろしくお願いします。はい
田部井康和作曲、闇メモリー。どうぞ。テレビが毎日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 
皆様の白い目を存分に浴びながら、え？たなので、もう！怨念パワーを怨の念に安かずんでした。世紀末。田部井康和作曲、闇メモリーでした。ありがとうございました。はい。これもな、挨拶同様、衝撃的な、ね、演奏と。わかりましたね。最後のセリフをちょっと一応着てる T シャツをアピールしてたっていう。ああ、なるほど、なるほど。うん。ほんとだ。世紀末だね。92年に発売された。自分は割と好きなアルバムなんですけど。なるほど、そうでしたか。世紀末の話入っちゃうと、もうこれもちょっと時間がすはい、いや、本当に今の曲も、いろんな要素が本当に盛り込まれた曲だなと思ったんですけど、曲のコンセプトというか、どういうふうに作曲をされたんですか？まあ、この曲に関しては、YouTube、自分で YouTube チャンネルでたまに出すんですけど、まあ、大体その、自分はメタルキッズに食らいついていただきたいんで、まあ、自分なんか本当に上手いギター、メタルキッズにしたら、安和の早弾きなんてインチキだって、まあ、はったりなんだから、俺の方がもっと上手く弾けるぞってギター構造に、果たしを食らいたいっていう、コンセプトで YouTube 上げるんですよ。自分でできる範囲のテクニカル系なボサノバを弾いたりとかするんですけど、うん、そういうのやると、いや、私はもっとこう、まったりした、こう、染みるなんかボサノバが聞きたいんですっていうコメントを食らっちゃいまして、その時で、とか思って、とか、なんかめんどくさいなとか、一瞬思っちゃうんですけど、半日くらい経つと、あれってこう、なんかふっとこう、なんか横からやってきたな、みたいな、コードワークがあって、で、それでなんかこう、まったりな感みたいなのを、まあ、いただいたコメントをもとに、まあ、日々をこう、過ごしながら、そのイメージのもと、こう、あれですね、一週間くらいだから、曲のスケッチは、一週間以上かかっちゃいますよね。それでもすごい。で、その、まあ、その A メロとか、2回目繰り返すときに、で、これがやってきたのも、何日後かに、ああ、2回目はこうしようみたいな感じで、ふっとこう出てきたみたいな感じなんですけど、で、そうですね、土台の、で、この3つだけは、自分がちゃんと勉強した唯一のギタリストがいるんですけど、そのホメロルバンボさんっていうボサノバの、ボサノバギターの上等句っていうのがあって、それを自分はまあ何かの時にすぐおさらいできるように耳コピーっていうかその見ながら弾くようにしたのが、まあ自分の唯一の教則になってるんですけど、これでなんか前々からこれはちょっとなんか曲にしたいと思ってたんですよ。で、そのコメントいただいた時にこれもなんか組み合わせらんないかなみたいなのもあって、で、まあ、ごそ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 こう、スケッチを重ねて、で、曲にしたっていう感じですか。先ほど聞かれた曲も、楽譜としてはちゃんと残ってるの？いや、全く自分は譜面がもう、読めないし、書けもしないので、もう本当に、だからその譜面の読める方とセッションとかすると、もう、なんでしょうかね、まあ、向こう怒らせちゃうこともありますし、まあ、自分はでも本当に、ちゃんと譜面読めるようになれって、こう、周りから言われるたんびに、絶対読まないって、気持ちが強くなっちゃって。あ、もうなんか何ていうかね、まあ、ド不良ですよね。学生時代不良のパシリだったんですけど、ジュース買ってこい、食べるジュース買ってこいみたいな感じで、へえ、ほら、こう不良の言いなりになってたんですけど、まあ自分の精神性は本当にその不良のスピリッツがずっとあるなっていう、未だにそれはありますね。ボイスメモの積み重ねです。毎回演奏するたびにちょっとずつこう変わったりとかもするってことですか？そうですね。なんかやっぱイメージに向かって、ああでもない、こうでもないって、今回じゃあ、篠原さんからお話しいただいたときに、何曲かやっぱり候補を挙げたんですけど、やっぱ自分のなんか持ち味が結構詰まってるなと思って、まあ結果的に詰まった感じになったんですけど、まあこれを挙げようと思って、で、実はこの収録の本日、自分の YouTube チャンネルで同じ曲を挙げたんですけど、それは本当に作れたての時に聴いた感じなんで、大体メロディーも同じなんですけど、細かいこうアプローチがちょっと違うんで、今回改めてやっぱり、まあ、今のアプローチを提出させていただいたっていう感じです。いいですね。まさに今というね。
あの、フレットがね、てててててと伸びてるでしょ？それがちょっとね、うん。これよく聞かれるんですけど。でしょう。うん。そうなんですよ。で、まあこれ、あの、18の音を出したいがために、最初この、これがなかった時は、管かなんかの金具をここにはめ込んでたんですよ。18の音。まあその、B マイナーのギターバトルの時に、これで決めたかったのに、買った後気づいた。あれ？18が出ない。ない。みたいな。金具をはめてたのを、まあ、それで数ヶ月間それで活動してたんですけど、それを見たうちの父親が、そんなんつけんたらこれつけろみたいな、ベニヤ板でこう、フレットを作ってベニヤでしたか。ね、まあ、未だにこれはもう、つけたまんまっていう。ええ、両面テープでついてるだけなんですけどね。役に立つでしょう。役に、まあ、その、ほとんどソロのギターの時は使わないんですけど、ギターデュオとかやってた頃、スペインとかカバーとかしてやってたんで、その B マイナーの曲だったんで、これがやっぱり必要だったんで。なるほど、そうです。いつやるときとか、ええ。普段はどんなところでその演奏活動とか？普段は、うん、まあそうですね、ライブハウスからお声かかることが多いので、うん、対バン、ライブみたいのを細々とやってる感じですね。まあ、このコロナ期間においては、本当、あの、まあ、配信で無観客ライブとかでも参加させていただいたりとかしてるんですけど、やっぱ自分なんかはその、配信っていうのがやっぱりなんだかなっていう感じになってたんですよね。やっぱその場所に行かないとって、なんで、去年の緊急事態内だけは都内とか行かなかったんですけど、それ以降は、まあ、お声のかかる限りはやっぱそういうところの、まあ、少しでも協力したいですし、都内を含む。今は下北で毎月演奏に行ってますね。そうですか。はい。ね、ぜひ興味ある方はね、お出かけいただけると楽しいと思います。生、はい、で聞いた方が迫力もあって、ね、より楽しそうですよね。まあ、ありがたいというか、なんというか、そうですね。やっぱ音響がやっぱ全然違いますよね。配信の時の音と。うんうん、ね、僕らはいつもね、音楽は生に限るよっていうのはね、はい、もういつでも言ってるんですけどね。田部井さん、今後の予定は何かありますか？一応毎月定期的に下北沢ビッグマウスっていうところでは、うん、ブッキングライブなんですけれども、うん、出演させていただいてまして、それ以外でもこう結構自分なんかまあ本当に底辺の演奏家なんで、こう2週間前とかにこうオファーが来て、でそれのお声に、かけに応じて参上させていただくっていうパターンが多いんですけども、あとはその CD も一応発売してまして、おう、それはぜひぜひ。ソロギター、ソロギターの CD なんですけど、ありがたいことにそのギターの専門サイト、あ、ギターワールドとかでも自分のそのインタビュー、ロングインタビューで、うん、まあ作品のことから、今日ちょっとインタビューいただいたこととかも少し触れてくださったり、うん、まあこれは全部ソロギターのアルバムなんですけれども。行くというタイトルですね。そうですね。その行くというのはどういう意味なの？この曲は一番このアルバムの中では、それこそまあ自分なりの早弾きのメロディーが入ってたりしてて、なんで行くっていうタイトルになったのか、これはちょっと自分でもわかんないですよね。なんかまあでも進んでいくっていう気持ちが、何をやるにしてもやっぱり成長っていうものは意識して、うん、結構成長においてはめんどくさいいろんな難題がこうやってくるんですけど、それからやっぱり逃げちゃうとやばいなっていう、うん、まあかっこいいこと言うと逃げずに立ち向かうっていうことなんですけど、うん、自分はしっかり睡眠時間も取りますし、お腹空いたらしっかり食べますしみたいな感じなんですけど、突き進んでいくっていう気持ちが根底にあるからこのタイトルになったのかなみたいな、うん、まあなんかちょっと自分でも不明なんですよね。このアルバムタイトルは収録曲から選ぶってことはレコーディングしてる時から考えてはいたんですけど、うん、本来ならこの6曲目か、その中でコロナ禍でっていう曲をアルバムタイトルにしようと思ったんですよね。でそれはすごい暗い曲なんですけど、紛争地の無常さっていうのをそこで感じたい曲でもあったりして、うん、でもなんかそういう思いも踏まえて作っ曲だったんで、それをアルバムタイトルにしたんですけど、でもなんかちょっと長いなとか思って、うん、一番短いし、で、しかもなんかやっぱ、まあ、メタル育ちの自分がメタルキッチンにもアピールできるタイトルかなと思って、5曲目のこの行くをアルバムタイトルにしたんですけども、なるほど。未だにメタルキッズからのアプローチというか、果たし上はやってこない。ま、なんですけど、そういうギタリストのみならずっていうか、結構いろんな方がこれ聞いてくださってて、ギターの方も例えば、まあ、ブルースギタリストの菊田俊介さんなんかも、アメブロでこれを取り上げてくれたりとかしてるんですけど、自分がちょっと一番びっくりしたのは、3年ぐらい前なんですけど、これを手にした日本屈指のベーシスト、コントラバス奏者の吉野博って方が、田部君、このアルバムの曲を僕と一緒にデュオでやんないかっていうふうに言ってくれて、ね、2回ほどその吉野さんとデュオでやったんですよね。吉野さんなんかはもう、コード譜とかでバンバンやっちゃう人なんで、どうしたもんかなと思ったんですけど、まあちゃんとリハーサルの時間を設けてくれて、でこういう感じでここにベースを、こんなイメージで、
やってくださいみたいなので、まあ、2回ほど、このアルバムを元に2人でライブをやったんですけど。そうですか。で、最近ではこれもちょっと自分で言っちゃってる系の、ちょっと宣伝になっちゃって申し訳ないんですけど、朝ドラのエール。うん。NHK でやってた、あれで俳優陣にハーモニカ指導されてた大竹英二さんって方がいるんですけど、はい、大竹さんがなんかツイッターで、新しい音楽を聴きたい方はこの旅安和の行くをぜひお買い求めくださいみたいなツイートを出してくれたんですよ。うん、でもタイムリーなんで、これはちょっと1年間ぐらい自慢し倒そうかなと思ってるところです。ぜひ。っていう感じですね。はいはい。あとは、フルートの、今ちょっと絶賛活動休止中の猫カフェっていうユニット。あとは今、バイオリニストとのユニットもありまして、それがオボロゲリメインっていうデュオなんですけど、手焼きの CD で、これ二つほど出してるんですよ。シングル版的なノリで、まあこれ第一弾の CD なんですけど、今ちょっとやっぱり停滞中なんですけど、まあこのデュオも、まあ、機会があればどんどんやっていきたいなとは思ってるところです。うん、それからあと一人、金吉明さんって方で、うん、職業ギタリストの方、が、何回か私、吉祥寺のロックジョイント GB っていうところで対バンしたご縁で、まあ、お互いの CD を交換したりとかさせていただいてるんですけど、その、金吉明さんは、まあ、知る人と知る、まあ、チャゲアスのコンポーザーとか、最近では読書家で元アイドルで有名な中井ゆりさんとかの、まあ、その、サウンドプロデュースもされている金吉明さんという、まあ、ギタリストの方と、まあ、その CD 交換というご縁もあって、もうその、カノさん自身もなんか、その、自分の CD を iPod とかなんかに入れてよく聴いてくださったり、うんうん、で自分が YouTube 上げた時になんか、まあそのタイミングもあるんですけど、そのタイトル言ってよかったみたいな、コメントいただいたりって、まあちょっとカノさんも本当ありがたい、自分にとってはすごく棚ぼた的なコメントくださる方だなっていう、うん、もうちょっと、はい、言い忘れちゃいけないなと思って、ちょっとなくなっちゃってすいません、はい。はい。ありがとうございます。楽しみですね。いろんなお知らせは、タミさんツイッターされてますよね。ああ、やってます、ます。じゃそちらをチェックすればわかるみたいなことで。ツイッターは自分は本当に、それこそ炊事洗濯ネタとか、もう、はい、結構政治ネタとか、そのぼやきネタが多いんで、いつライブやってるかわかんないみたいなタイムライン見ても、なんか猫ちゃんの写真とか出てきたり、脱水機の使い方脱水機ってあれ、遠心のパワーで、最初の10秒でほとんど水分飛ぶんです。なんで、3分4分セットする方多いと思うんですけど、いや、ほとんど2、30秒で水分飛ぶから、そこまでやる、回す必要ないよっていうことを、まあ、いちいちツイートしてるんですけども。こんな話どうすんのみたいな感じだと思うんですが。ぜひ皆さん、ツイッターとか CD とかチェックしてみてください。はい。それでは、今回のゲストは、ギタリストの田部井康和さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。それでは今週もお別れの時間となりました。皆様ぜひチャンネル登録お願いします。検索ワードは、ギターはおしゃべりでぜひご覧ください。ツイッター、フェイスブックもぜひチェックしてください。それでは今週も篠原さんの演奏でお別れです。また来週お会いいたしましょう。さよなら。Thank you.
Thank you.